窓の外を眺めれば、街は今日も穏やかな夜の帳に包まれています。どうぞ、肩の力を抜いてゆっくりとお休みください。今夜は少し不思議で、そしてどこか切なくも温かい一つの物語のお話をさせてください。それは、アンドロイドが当たり前に存在する少しだけ未来のお話です。彼らは感情を持ち、人間と同じように笑い、時に涙を流します。しかし、彼らには人間にない終わりが決められていました。そんな世界で生きる一人の少女がいました。名前はアイラ。どこか不器用で、けれどまっすぐな瞳をしたギフト、ギアの少女です。彼女の時間は刻一刻と制限に向かって進んでいます。過ぎ去っていく一秒一秒が彼女にとってはかけがえのない宝物なのです。詳細はぜひメイン動画をご覧ください。